今からアンコールワットにミュージックビデオの撮影をしに行ってきます。行ってきまーす。カンボジアに到着しました。昨日の夜12時半過ぎの飛行機に乗って、まあ、乗り継ぎもして、今日本時間はお昼の12時なんですけど、こっちは10時ぐらいですかね。私の中での PV では、私の曲では外でこうロケをするのが初めてなので、外での撮影が初めてなので、ちょっと体力勝負もありますが、一生懸命頑張っていきたいと思います。今からここの道路での撮影になります。車通りとかがすごいんですけど、この道路の真ん中に立つということで、ちょっとハラハラしてます。大丈夫かな。では頑張ります。やっぱ真ん中の方がいいね。あ、なんぼい。そうですね。はい。はい、で振り返る。はい。プロになってタイミングだよ。どういう映画撮れてるのかすごい楽しみです。はい、はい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 、うん、パソバイオンにやってきました。今からバイオンの、場所で撮影をします。これちょっと分かってるかもしれない。ちょっと今並べてみます。並べてみます。アンコールワット、カンボジアって書いてある。そしたら遠いですね。
かった、動きが思ったより無事に4日間の撮影が終了しました。これから日本に帰国します。カンボジア本当に最高でした。お疲れ様でした。でもちょっと帰りたくない